はい、どうも、ぐっさんです。それでは、FF14 続き、プレイしていきたいと思います。前回なんですけども、前回はあれですね、クエスト母と子をコンプリートしたところまで行きましたんで、その続きからやっていきましょうか。で、フラミンの歌声。名称のマテリが。はんはん。本部を移転すると決めたら決めたでやることがいっぱいね。アルフィーノが移転先として挙げていたモドゥーナのレウナンツトール。あの拠点に、崩壊したキャンプがあるのを知ってた。あそこはダイナーレイ祭で崩壊する前、キャンプレウナンツトールという拠点があったわ。そして今のレウナンツトールは失われたキャンプの機能を取り戻すべく冒険者ギルドが主体となって復興を進めている集落よ。レウナンツトールへ移転させるとなれば、彼らの協力体制は必要不可欠。冒険者ギルド本部とも話さなきゃいけないわ。ほうほう。そう思って手配しておいたよ。レウナンツトールね。相変わらずやることは早いわね。手回しいいな、こいつ。きっと君がその気になってくれると思って、ね、話をするなら早い方がいいだろう。私はアルフィノ殿から、話はアルフィノ殿から伺っている。共にレウナンツトールを盛り上げていくため、いい話になることを期待し。冒険者ギルドとの話は、私の方で進めておこう。ミンフィア、君にはその他の調整をお願いしたい。わかったわ。君がビンか、いい顔をしている。レウナンツトールで冒険者ギルドの顔役をしているスラフボーンから君の噂は聞いているよ。これからレウナンツトールを発展させていこう。よろしくな。さて、やることはいっぱいだけど、一つ一つ片付けていかなきゃね。私たちは準備している間にあなたにお願いがあるの。これは光の戦士であるあなたではなく、友人としてあなたへの個人的なお願いよ。ラミンが何か悩んでいるみたいでね。心配させないようにしているのか私には言ってくれないんだけど、娘ですもの。母親が悩んでいることぐらいわかるわ。まあそりゃそうだわな。ラミンはあなたを随分、買っていたわ。だからあなたの悩みを打ち明けるかもしれない。どうか話を聞いてあげてくれないかしら。よしよし、任しとけ。ありがとう。母をよろしくね。よし、じゃあ行こう。ほい、じゃあフラミンと話すと。ミンフィリアがそんなこと、子供はいつの間にか成長するものね。小さなアリシアがあんな立派になって。優しい冒険者さん、本当に甘えてしまっていいのかしら。実はずっと大切にしていた耳飾りが壊れてしまった。この耳飾り、ウルダハの超禁止ギルドへ持って行って修理をお願いできないかしら。私はあそこへ行くことはできないから。私はあそこへ行くことはできないから。って言ってましたね。はい。じゃあ、ウルダハ行きましょうかね。ウルダハの超禁止のとこやな。で、飛びますか。で、超禁止ギルドのところまで行こう。あちゃ、これ、違うな。これ、錬金やもんな。超禁止こっちやな。ごめんなさいね。はい。で、ここで到着したんで、行きますか。メメです。耳飾り修理してほしいって言う。そんじゃまず現物を見せてみる。ほい。この耳飾りはまさか。いや、この見事な彫り、細
細やかな削り、何より小粒の猫目石を大胆にも繊細に散らせた衣装。間違いない。こいつは歴代の天才彫金師、ニエル・フレイヌが手掛け、恋人に送ったっていうフラミンの歌声だ。こんなすげえ代物の修理を依頼されるなんぞ。うおー、手が震えてきた。こいつは時間をかけて取り組みたい。なあ、あんた。その代わりと言っちゃ悪いんだが、採掘施設に、鉱石を取りに行ってくれねえか。採掘施設で掘り出される異物に混じっている鉱石を格安で譲ってもらう約束しているんだが、今はそれどころでね、こいつの修理に集中したいんだ。採掘施設は南ザナランにある。話を通してあるからよ。そこの、オディネルってやつから鉱石を受け取ってくれ。はいはい。で、次は忘れられたオアシスか。ここやな。じゃあ飛びます。はい、オディネル前到着でございます。おや、メメデスさんの使いだって、それはご苦労さんだ。それにしてもメメデスさんが鉱石を見に来ないなんて珍しいこともあるもんだ。あの人は仕事に使う鉱石にはうるさいんだがね。それでも、ともかく頼まれていた鉱石はこれだよ。さあ、持っていくといい。はいはい。で、次は、こっち戻って、で、また彫金師のところへ行って、忙しいね。はい。で、で、次が、メメデスに話すと。おうおう、こっちの仕事は終わってるぜ。あんたの方はどうだ？はい、これ。約束の違いないし、間違いね。ありがとうよ、へへへ。こいつがあればじゃなくて、ほら、頼まれた耳飾りを修理しておいたぜ。そう、その板羽が折れていたんで、そこを取り替えて、あとちょっと磨いといたんだ。自分じゃうまくできたと思うんだが、うん。こんなすげえ代物を入れらせてもらえて本当に光栄だ。もちろんお代なんて必要ね。持ち主に礼を言っといてくれよな。ほうほう。で、また今度は、砂の家か。はい、じゃあ移動します。はい、じゃあ砂に到着したんで、ここで。はい、フラミンと話す。あの耳飾りは私の祈りの象徴。だからどうしても壊れたままにしておきたくないの。ほうほう、なるほど。まあありがとう。こんなに綺麗に修復してもらえるだなんて。このイヤリングは私が愛した、いえ今も愛している人が作ってくれたものなの。彼は今も眠り続けている。ほうほう。アリシアとの再会もできた今、私にできることといったら、彼の魂がザルシンの、お許し、に、たどり着くことができるように祈り続けること。そしてこの暁の決命がエオールゼアのために活躍し続けることができるようお願いすることだけね。あなたは暁にとってもアリシアにとっても、かけがえない存在だと聞いたわ。これからも彼女を、皆さんをよろしくね、うん。アリシアにも礼を言っておかなきゃね。私にも報告に、あなたも報告に行くといいわ。心配しているでしょうから。うんうん。はい。じゃあ行ってきますわ。よいしょ。じゃあ、暁の間に入って、インフィアと話すと。ありがとう、グッズさん。ラミンの悩みを解決してくれたのね。彼女に笑顔が戻るって、私も嬉しいわ。ビンもいたのか、ちょうどいい。えらいゾロゾロ来たな。
ミンフィリア冒険者ギルドとの話し合いがついたぞ。まあどうだったの。冒険者ギルドからの全面的な協力を得ることで合意したよ。彼らが進めているレムナンツトールの拡張の一環に我々も参加する形でね。モードナのレムナンツトールに我々の新たな本部施設、石の家を建設する。ほえ、石の家ね。砂の家じゃなくて、ほんと石ない。これでミンフィリアの悩みを解消されるわね。タタルの膨れっ面を見られなくなるのは少し残念だけど。砂から石へか、いろいろと感情深いものがあるな。私からも報告があります。先ほどウルダ派から連絡があって、これでサントシの同意を得ることができたわ。正式に独立した中立の組織としてアガツキの説明を、決命を再発足させることになります。それは本当か。形だけの秘密結社だったアガツキはおしまい。これから広く第三者の認める組織としてアガツキの、決命になる。おお。救世使命や十二足調査会の延長ではない、新しい組織としての暁ってことか。私たちの活動が認められたってわけだね。まあ、あんたらは特に何もやってないんやけどな。私たちがこれまで以上に大きな信頼を寄せられているっていうことよ。これは先の晩神帝国の戦いであなたの功績によるところが大きいわ。さて本格的に忙しくなら、みんな頑張っていきましょう。ほうほう。タタルが止まったぜ。レウナンツトールは岩がいっぱいのところです。そろそろ採掘士の資格も取るべきですかね。あ、なんか売れたっぽいね。すいません。はいか、アラグ銀貨、アラグ銀貨でいきましょう。いいタイミングでなんかアイテム売れたみたい。で、もう一個やりますか。レウナンツトールへ。ミンフィアは、うん。移転先を決めた途端、アルフィノから、実務を山ほど渡されたわ。全く彼の手際の良さには感心するのに。先見のみ、それとも一日の長なのかしら。ともかく、私もタタルさんも賢者のみんなも手一杯、あなたにも一つ頼まれてほしい。この本部移転計画書をレムナンスソウルのスラフボーンさんに届けてくれるかしら。大事な書類だからなくさないよう気をつけて。はいはい。で、次はレムナンスソウルね。いろいろと忙しいね。いろいろと忙しいから。でも、トゥーな着で。スラフボーンね。これね。こんな辺境の、と、お前が冒険者。暁からの連絡を待っているのが、もしお前がその連絡役かな。うん、そうですな。うむ、ようやく来たか。確かに受け取ったぞ。これでキャンプ復興へ取り掛かれる。復興にあたっては障害も多いだろう。このレオナントソールでもいろいろと準備をしなければな。助力を期待しているぞ、冒険者。はぁ、あ、そうですか。何がいいんやろな。わかれ。じゃあ次行きましょう。埋没寺院で石材探し。これか。また今度頼み事か。早速だが冒険者、一つ頼みたいことがある。現在このレムナントソウルは順調に拡張を進めている。この先さらなる拡張を行うためには、障害となる帝国軍や魔物から身を守るために外壁も強化せねばならない。そこで、魔除けの力を持った特殊な石材を入手してほしいのだ。カルン埋没寺院という遺跡を知っているか。あの遺跡には、盗掘者を防ぐために、魔法仕掛けの罠が張り巡らされていると。
その遺跡の、石材を使って外壁を補強すれば、この地の守りをさらに固めることも叶おう。そうなればレウナンチトールも安泰だ。カルム埋没寺院は南ザラ、ザナラーにある。かの寺院を調査しているビビムに話せば中に入れてもらえるだろう。方法。カルム埋没寺院を、腐破すれば、カルンの不魔石を見つけることができるはず。冒険者ギルドと赤月の関係強化のためにも頼んだぞ。ほいほい。じゃあ、カルン埋没寺院ね、次は。で、これはちょっとね、俺もチラッとだけ見てたんでね、ホライズン。確かに、砂の家の近所になんかおったのは記憶にあるな。で、これで移動しましょう。で、次は、なんやら言うやつやな。どれや？ビビン、ビミン。ちゃうか。俺間違えた。あ、リトルアラミゴや。全然ちゃうわ。もう完全に間違えてたな。リトルアラミゴ。この辺におるっぽいけど。あ、こうか。ほい、ビビム、前到着。この遺跡はカルム埋没寺院、古代都市、ベラフーディアの者らが、日清アーゼマを、祀るために建てられたものだ。ふむ、スラフボーンから連絡があった冒険者というのは君か。確かに、遺跡内部では魔力を帯びた石材を手に入ることはできよう。しかしこの埋没人はこれまで何人もの冒険者をザルシンの、元へと旅立たせた不吉なる場所。十二分に気をつけてくるがいい。気をつけていくがいいかな。で、コンテンツファインダーが出たんで、OK かな。はい。一旦じゃあ、ここで今回切りましょうかね。キリがいいので。それではね、また次回の動画は、カルム埋没寺院に行きまーす。はい。それでは、失礼します。